完璧に仕上がりました。ちょっと走らせてみます。全然いいですね。F1 並みのスピードです。昨日雨降ったんで、今日はちょっと耕し時かなと思ってやってます。ちょっとカメラの角度が違うのかな。よいしょ。日南市役所健康増進課です。新型コロナウイルス感染症拡大により県独自の緊急事態宣言が発令されました。今日もよく頑張りました。疲れた。皆さんこんにちは。今日は1月15日の金曜日、すごく暖かくなってなんか春みたいな陽気なんですけど、今日はこの一輪車なんですけど、タイヤがパンクしちゃってるんですね。車で30分ぐらい走ってったところに
コメリっていう向こうでいうカーマだとか KOD2 だとかそういった感じのお店があるんですけど、そこで、一輪車のタイヤ798円で見つけてきました。798円なら買いだろうと思って買ってきました。今日はそれでタイヤを交換したいと思います。今日は30分かけて結構南まで来ました。ちょっとお買い物をしていこうと思ってます。これですね、798円。こいつからこいつに交換です。やったことないんですけど、まあ簡単でしょうと思ってやってみます。やべ、買った。なんだこれ、めっちゃ硬い。やべえ、こういうことになる。いややった、こっち側緩んだ。こっちはいいですね。マナ、大丈夫だよ。マナ、大丈夫だよ。大丈夫だよ。
してるんですね。おにゃおに。全然こんな感じですね。F1 並みのタイヤ交換でした。この間草刈り機で刈った草を固めてブルーシートの上で乾燥させて、でそれをちょっとずつビニール袋に入れて、でこれを燃やせるゴミとして捨てるっていう、そういうことをやってました。いつも動画見ていただいてありがとうございます。で今日はですね1月19日、波がやっぱりないので20袋ぐらいあるんですけど、これがそうですね、昨日と今日の成果ですね。だいぶ綺麗になっていってます。じゃあまた報告します。